はい、ジュンジーです。ではアイワナピーザシャイニースパーク、この超鬼畜なラブトラステージ続きをやっていきましょうか。再開していきましょう。でもってこの区間多分ね、張り腰からセーブ打てると思うんで、とりあえずここさささっとパターン構築して突破さえすれば、そうね、あそこの意外といける。おお、結構早く行きましたね。ここから取れるでしょ。あ、よしよしよし、ここはラッキー。まあこの針を越えてね、セーブが打てるってことがわからないまま、まだその知識がね、例えば知らないままこの作品をスタートさせてしまうとちょっと長く感じるこの区間。うん、あ、ダメだ。これどうやっていけばいいんだ。連打で間に合うんでしょうか。ちょっと待てよ。ここで行くはダメだよね。やっぱりこいつが下に行ったタイミングで、待て待て、これいける。あれ、これなんか他ギミックある？ない。どっか対比上あるかな。ちょっと待ってね、対比どっかできる、これどっかに入れるとか。あ、待て待て、あ、待て待て、あれ今なんかスイスイ行けたな。さっきちょっともう一回行ってみますね。あー、そこだよそこ。今のところで入り込んでいくスタイル。うわー、まあ、いけなくもなさそうかな。やり方かな。あー、もしかしてこれ、あの水の特性を利用して、細かく連打するとこんな感じになりますが、一回一回大きくいく、そうした方が多分早いですね。なるほど。どうしても細かく連打する癖ついちゃってるけど、そうじゃなくてこうやってけ、いや、うーん、変わらないかこれ。まあどっちにしてもここ難しいぞ。いや、ってことはやっぱ連打か。連打しかないよね。あ、待って、なんか急になんかスピードが上がるときあるな。なんだろうあれ。あ、いけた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 。うわ、でも結構厳しいなこれ。あんまりデスを繰り返すとちょっと右手が持たないかもしれない。うん、まあそうなったらちょっと連射器入れるかもしれませんけど、そこだけね。うん、まあひとまずは手動でやっていこう。で、ここもまた厳しいな、また。とりあえずここのリンゴが右に行ったら動き出すが、いや、そうなるよね。そこの最初のどうにか突破したい。ここなんかね、スイスイ行けたりとか、まあ反対になんかゆっくり動いちゃう時とかあったりして、あ、今回スイスイ行ける。ここの特性がまだなんともつかめない。で、次ここね。タイミングとしてはどのタイミングで出れば、いや、ここ違うな。一回戻した上で次で行こうか。来た。あ、また。あ、でもそこか。あんまりこううかうか待機はしていられないですね。さっさと行かないといけないか。パターンをなんとか構築していかないと。よし、これだ。危ない、ギリギリ。あ、ここだ。あ、分かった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 。最速ベスト最速ベスト。今の位置すごくいい。ちょっといけるいけるいける。よしよしよし、来れた来れた。おお、なんか急に一気に行けましたね。ここ慎重に行けよ。これ難しいアイワナですからね。止まれない。タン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 。よしよしよし、オッケーオッケー。よしよしよし、経験が実を結んでいる。ここセーブないね。でも一旦ここで止まって、あ、ここそんな難しくないぞ。ほい、よしよし。うん、また来た。うん、これはでももう行くしかないよねこれ。何これ、また上か違うか、なんだっけこれ。あれ、これこそ当たり判定じゃなかったっけ、この注意書きに。とりあえず連打していくよ。斜めかなこれ。どうなってる。お、ああ、なるほど、隣に針があるか。なるほどなるほど、それは、あ、しまった。なんで当たっちゃうの。もうちょっと、最後に水中斜め。うわー、その先にセーブ、もう少しだ。最速でいけるねこれ。ここでいかにいけるか。よしよし、でもここはもうこのタイミングで出ちゃう。いいねいいねいいね、そういうことよそういうこと。何度だって来れるよ。そうでしょ。よし、オッケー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 。あー、もう分かってきた。ターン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 。よしよ、危ない危ない危ない。で、ここはそんな難しくない。いや、本当に恐ろしいぜシャイニースパーク。よいしょ。で、飛び上がって、なんでここでミスっちゃったんだろう。慎重に行け。待って待って、ちょ待って、ここよ、よしよし。さて、これが意外と難しい水中斜め。いくよ。なんで最後にこれが待ってんだろうって感じなんですけど。うわっ、ぐわい、でも今よかった、半分までよかったぞ今。うーん、繰り返すか。恐ろしいのだが、この難易度が、ここね、難しい。やっぱり危ない、難しいっす。
特にね、やっぱりその斜めが最後ってのが本当にやらしい。ここね、ここはまあいいとしても、よし、ここね、ここだよ、ここ。待って、ね、よし、来た、よっけよっけよっけ、オッケー。さて、やっと来れたぞ。15分かかりました。さて次は、まあ、ここも待てよ、なんかトラップ発動させて、あの針移動させる感じですねこれ多分よ。あー、そこもちょっと引っ掛ける感じで、まあでも、あ、うん、ここもあれですね、多分ミディアムとハードでセーブ差ってあんまないような気がする。ここはどういく、カカカッと入って、そ、あーっと、ちょっとここどこで入るんだこれ。一旦右左、右か、わかりました。おいか、ちょっと早めに行こうか。ほ、いや早めも早めも全然、もうちょっと早く、よしよし、ここで一回スライド、よしよし、来た、いいね、適応力なかなかいいんじゃない。でここは頭ぶっけて、よし。さてこいつなんだけど、これってさ、とりあえず上行こうか。毒？毒かないってことは右下だな多分。あそこ行くと、うわーマジか、どいてくれんだと思うけど、どう行くか。ここだ、うわー今んとこだよね。感覚を鳴らしていく、早め、よし今、よしよし、 OKOKOK バッチリですね。もうさて問題はここだよ、多分この右に行けばいいんだと思うんだけど、あ、これってさ、ちょっと待って、多分来た、そして、あ、おっかない、下のリンゴ怖いな、もう。え、どういくのこれ。待って待って、これどうする、斜めだよね、怖いってくる。あ、よしよし、分かった、待ってよそんなの当たってたけど下に降ってこないでよ、恐ろしいぜ。ってことはさ、これあれか、あの帰らなきゃいけないんだよね、帰らなきゃ。そう、帰りがね、あ、来れる、結構来れるねこれ。ほっ、よし。さて一発で来れました、あのデスの後ね。そして帰りはここ抜けるのはそんな難しくないんですよ。ただあの、真ん中にあるリンゴを避けるのがどうやってっかだよね。一緒に下ってって V で抜けるか、またさっきと同じような感じで抜けてっか。まあとりあえずここ抜けましょう。よし、これはいいでしょ。ここなんだよね、 V で抜けるか、それか同じようにここで飛ぶか。いやー、どっちがいい、これ飛ぶか。よっ、あ、来た、よし、待って、もう OK で、さてあとは戻るだけだけど、ここはいいでしょ。で次ここね、あ、待った、タイミングが合わない。来た。よし。で、ここは、こう、待て。こう来て。よし。待って、あぶねえ、びっくりした、ちょっと危なかった、今。え？今、お、あ、よかった。もう、とっさのこの、なんていうか、もう、防衛反応というか、セーブ取れみたいなね。避けるよりセーブ。それが、功を奏した。さて次は、あ、斜め、まああのすぐの斜めはそんなに、おっと、難しくないのでこの辺で取って、よし、うわ、この上がりはねちょっと難しいんですけど、でも淡々でいけるんで、ほ、あー、ちょっと遅いか、タイミング遅いね、もう少しこの辺から、うわ、あー、まあいけるでしょう。でもここをあの最初の、まあ、下り SGGK はまあいいとして、上りはこれ結構難しいんで、これがあるってことは、あとは簡単めな構成になってると思う、あ、来た、思うんですよね、こっからは。特に罠もなく、本当に針をスーッと、まるでロックマンのクイックマンステージかのように越えていけばいいだけ。そう、うわー、罠あんのか。でも今、罠じゃないところに当たった気がする。よし、OK。2度目の成功。最後だけ罠があるんで、そこだけ注意していきましょうか。ほんとそこだけでいいから。よし。で、どこだっけ、そこだ。うわ、待って。待てよ、これ。戻されるって可能性ない？次々に右上からこう、ぐわっと回って、いや、
とりあえずまあ進んでみましょうか。よし。お、なんか連続で成功してますね。なかなか感覚が慣れてきたのかな、戻ってきたのかな。そしてここよ、よしよし、あ、やっぱりそうだ。なるほどなるほど。え、あれ、ちょっと動画見返しますけど、今え、かわせるか、今の下がってくスピードを制御して回避スペースを作ってけってことでしょうか。ここですね、わかりました。動画を見返して、この一番下の段の右から左に迫ってくる針が結構スピード遅いんで、あいつになるべく沿うように、なんで危ね、沿うように行って、ここね、あーで沿うように行って、あの左飛んでく針をやり過ごしてから、まあ、上に上がってけってことだと思います。まあ、どっちにしても言えることは、あの果てなく難しいってことね。それは真実ですね。真実だけで十分さと。よ、よし。で、こうゆっくりいって。あ、そうね。よしよし、オッケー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 。これでもうないでしょう。もうないよね、エデンさん。さすがに。こっから始まる異世界生活。そして、スッとゆっくりいって。あとは、登ってけ。よしよしよし。あ、意外といけるね、これ。よしよしよし。さて行こうか。あそこに罠あったから。ってことは、1個あるってことは、何個かありそうじゃない？もしくは、フェイント狩り。これが潜んでいる可能性は、ある。だから、要注意を、2回目はないでしょ、さすがに。よしよしよし。また、警戒しろ。警戒しろ。下から高速来る可能性ある。大丈夫？ OK？ お？あ、で、ここか。待って、まずセーブ行きたいんだけど。待って待って、これ取らせてくれるかな？お願い、本当に。なんか来そうだな。こいつ当たり判定あるでしょ。思いっきり飛びます。来い。あるじゃん、もう！ちょっとだけ期待してたのに。うっそ。これ飛び越せるかな？ジャンプ力的に。よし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 。2回目来ました。よし。で、ここなんですけど、右ってことはないかな？それはない？あ、いけないか。そもそも右はいけない。となると、やっぱり、あ、ここそうね。前回上いましたもんね。ここ飛び越すんだけど、これジャンプ力的にいけるか、これ。いけるか、これ。なんか、こういく？これだと飛距離出ないよね。やっぱこの辺からか、まあ、もしくは、こっから。それか下だけ当たんないか。下、いやいけるか、これ。なんか、届かなそうじゃない、これ。いけっかな、これ。ちょっとやってみ、もう一回行ってみます。なるべく端っこ。ほっ。あ、また！あれ？あ、今当た、今二段ジャンプが狙いジャンプになっちゃったけど、それが幸い。おー、いいね。これ当たり、あ、ここだけ当たり判定あんだ。なるほど。よし。であれば、よっけよっけ、来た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 。ここは？ある。ここある。こっちは？ある。なるほど。わかりました。よかった。一応、ご存知だとは思いますが、二段ジャンプが出ないジャンプとは、ってところを説明しておきますと、まあ、普通キット君でこうやって二段ジャンプができるんですが、このブロックの端とかに乗って、ジャンプしようとしたときに、まあ、同時にボタンが押せれば、こう二段ジャンプがね、通常通り出るんですけども、ちょっと、こう、ボタンを押すタイミングが、右プラスジャンプの右が先に入っちゃうと、こう、落下判定が入ると、こっからね、さらなるジャンプってできないんで、まあ、つまり、落下判定入って二段ジャンプになっ、あ、ジャンプしちゃうことによって、一段ジャンプ以上、二段ジャンプが出ないという、こういうね、こういう状態に、こういう状態になっちゃうと。うん。まあ、それが二段ジャンプが出ないジャンプと、まあ、表現してるんですけども。まあ、ちょっと、なんかまとまりがない喋りになっちゃいましたけども。まあ、なんとなくそんな感じで。よし、こっちは？お？あ、ボスか。あ、大塚愛の、さくらんぼ。まあ、本人ではないですけども、これ、歌ってみたバージョンですかね。そして、ボス戦か。これもしかしてさ、あれ？あ、
キット君もリンゴ打つのね。これってあのサクランボキッスボスかな。あ、ぽいな、ぽいですね。なるほど、じゃあ行こっか。このバスターがリンゴになるのはまたなんかユニークで面白いですね。うん、どんだけ、サクランボキッスボスは、まあ、あのラブトラのボスであって、まあ、ダメージを与えていくと、まあ、こんな感じで段数を増やしていくんですけど、確かあっちも膨らんできましたよね、リンゴ。全く一緒ですかね、これ。これは、うん、なんか激しくていいね、この曲好きよ。これまた長引きそう。まあ、フルコーラスで曲が流れるとすれば結構長丁場のボスってことかな。よいしょ、あ、移動した。今のは塩 OK。 とりあえずダメージ当ててけ。 OK。 で、まあ、あのスピードは変わってないですかね、ボスの。本家ラブトラだとあれ早くなったかな、なんかあのうん早くなったような気もするけど、気のせいかもしれない。さて、まあ、でかくなってくると斜めで回避ができるんですよね。画面端にリンゴ来なくなるんで、あ、リンゴってそのでかいリンゴね、そこが回避ポイントになってくれるっていうのは一つありますけど、まあ、それ以前にこの弾幕が濃くなってきてんで、そこだよね。よいしょ。でハードはボスはそんなに変わっそんなにっていうか変わってないときっと思うので、道中だけだと思ってるんで、難易度的にはミディアムだと思ってやっていこう。そういう気持ちの持ち方が大事ですね。うん、よいしょ。あんまり当てられない。よし、2発。どんだけ膨らんでくるんでしょうかね、どんだけ膨らむのか気になるところだけど、またこれやばいぞ。うん、一発しか与えられない。体力バーがあればね、ちょっと目安にはなんだけど、あ、真横に飛んでるのはちょっと厳しい。まだまだいけますかね。うん、これぐらいの弾幕であればまだまだ対処できる。よし、 OK。 まあ一応あの私リンゴと呼んでますが、曲のかかってるサクランボ通り、これ正式にはサクランボなんでしょうかね。あ、やばい。でもこうなっても大丈夫、でかさがあるからね、回避ポイントがある。よいしょ。結構待って、結構体力ありますねこれ。もしこれでデスったら、あの2回が限界か。カットすると思います、おそらく。危ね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 。左に行け。よしよし、 OKOKOK。 あ、まだかダメか、これは厳しい。危ねえ、頼む。よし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 、倒した倒した倒した。危ない、オッケー、一発撃破。おーしよしよし、これ罠じゃないよね。あ、よーしよしよし、頼むよ。なんかやりかねない。あ、来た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 、一個取った。とりあえずセーブしたいです。セーブ、一回これ出てここ。よし、いや、まあね、あのすごく緊張しましたけども、なんとか一発で撃破できてよかったです。そしてですね、あの同じくアイワナ実況者のスノエルさんからコメントいただきまして、このあのセーブポイントエラーって書いてありますけど、このエラーはショット、このエラーセーブにショットしてからデスをすると、固まってしまう、こういうね仕様のようです。これはなんであのエラーを押さずに、デスった時はまあこういうエラーが起きないという感じです。エラーっていうか固まらないって感じみたいですね。よし、アイテムしっかりと取れてますね。で、あの私ですね、あの一つ救いに感じてることがありまして、というのはおそらくこの外のマップっていうのはあのステージセレクト画面が、まあ、画面っていうかステージセレクトマップになってると思われるんですね。とすると、あの、まあ、最初どうなることかと思ったこのハードの難易度、これが、まあ、あのステージ 1,2,3,4 っていう風にこうね進んでいくタイプのアイワナであれば間違いなく難しくなっていくので、まあ、この先がんちょっと思いやられたとこなんですけども、ステージセレクト式ってことは、まあ、大体、まあ、多少の難易度差はあったとしても大体あれぐらいの難易度が続いていくと、うん、平均的にあれぐらいの難易度が突破できればまあクリアできるでしょうと思われるので、であればハードでも続けていける希望が
少し今見えてますということで、まあ、少し希望見えましたので、あの引き続きハードで、まあ攻略を進めていきたいと思います。まあ、次回はちょっと適当なところ行って、まあ、次の、まあ、ステージに入っていきたいと思いますですね。はい、では今回はここで終了したいと思いますですね。次回も頑張っていくぞいということで、では皆さん、ご視聴どうもありがとうございました。